今日は世界遺産白川郷です。お散歩気分でご覧ください。白川郷といえば雪の中に佇む合掌造りの家のイメージが強いですが、春の白川郷もなかなか素敵です。4月の23日にお邪魔したんですが、桜が満開でした。集落を不肖川が美しく流れます。こちらは太田桜、樹齢200年の八重桜です。それではまた次回のエキゾチックジャパンでお会いしましょう。